さんが大変だ。先日また東京ドーム公演決行、去年に続いて2回目。前回は波乱の中を行った。前回はヘフラと揉めて大騒動だけど、今回は特に炎上もなく、とっても平穏な中開催の模様。とてつもない規模感で大成功。ネットじゃほぼ称賛の声だらけ。最近はアンチも目立たなく、一時は炎上で37万人減少したが、じわじわ盛り返してる模様。フワちゃんと安子の大騒動、フワちゃん再三安子に謝罪をし、安子もめちゃめちゃ許したが、世間は許してくれない模様。安子の寛大さに称賛の一方、フワちゃんは各メディア降板。騒動から叩かれまくって1週間、とうとう芸能界休止に追い込まれる。責任の重さを考え、しばらくの間お休みすると、いろんな意見がある中、敬語使えることが分かったとの声多数。そんな中今度は安子のポストに、一部で許すな的な意見も、あまりに多いのか安子もブロックして実行を終え。とある動画が爆伸びだ。子育て関係の動画で、内容は搾乳する動画、ガイドライン厳しいはずが、子育てなので検閲突破、驚異の再生数叩き出す。コメ欄も学びの声出す、ほぼ教育視点のコメント。同じような動画がこぞって出現、えげつない再生数を叩き出す。コメ欄感謝で溢れてる、コメ欄感謝で溢れてる、いろいろ起きてる YouTube。